はい、ということでちょっと今日は茨城空港に来ました。ちょっと神戸に用事があって、茨城空港から神戸空港まで LCC で買おうと思ってます。いやでも初めて茨城空港来たんだけど、なんかすごいね。なんかめっちゃ広いっていうか、あと駐車場が無料だから、ここにずっと車を置いててもお金かかんないんだよね。なんかね、茨城空港よくわかんないんだけど、なんか戦闘機みたいなのとかもあって、さっきめちゃくちゃ爆音がしたんだけど、めっちゃ広い。なんか中は割とあんまり広くないのかな。あ、でもなんか2階エスカレーターがあって、なんか登れる、なんか広いのかな。なんかね、まあこんな感じ。ちょっと後ろの方で並びいい完了。めっちゃ便利。ですね。めっちゃうまそうな匂いしてます。電気があるんで、いろいろなんかちっちゃいの。飛行機の発着とか全然めっちゃ近くで見れる感じなんだな。これから出来たてすごい感じで、めっちゃなんか見てる。あ、これじゃないな。まあとりあえずあと40分ぐらいで出発なんで、手荷物検査して先に中入ってきます。無事に手荷物検査が終わりました。なんかこんな感じですね。中はこんな感じです。結構綺麗です。今から飛びます。飛行機なんかでも久々に乗るな、飛行機。いやーこんな感じなんだね、茨城空港。撮影してる人もいますね。飛び立つのを待ってる人たちがいる。ご着席いただき、シートベルトをお締めください。お子様のシートベルトも合わせてご確認ください。出発に際し、手荷物は前の座席の下、奥深くにご収納ください。ライフベストは脱出の妨げにならないよう、非常口のところで膨らませてください。シートポケットに安全のしおりが入っています。離陸前までにご確認ください。
神戸に着きました。僕ね、ちょっと10年前ぐらいはからずっと大阪に住んでたんだけど、めっちゃ懐かしいね。なんか久々に神戸来たわって感じで、三宮行きの陸人バス乗りたいんだけど、なんかもしかして乗り遅れたんかな。全然来る気配ないね。